田中幸喜です。はあ、というわけで、ごめんなさい。今、ちょっと急いでます。っていうのも、今から大阪の方にライブで行くんですよ。で、どうせ行くなら何か撮ろうかなーってちょっと考えていたんですけど、ずーっと気になってた場所があるんですよね。俺はね、このね、俺自分のリスナー層的にあんまり好きじゃないだろうなと思って避けてきたんですけど、今日、ゲテモノ料理屋さんに行ってみたいと思います。撮影できますかって電話したところ、心よく OK していただいたので、大阪アメ村にあるスネークカフェ、そちらの方に行ってみたいと思います。何にしましょう。あ、そうですね。おすすめとかってあるんですか。見た目がインパクトある方がいいですか。そう、まあ動画的にあるんですね。オードブル。なるほど。これは好きで食べに来る人もいるんですか。大体はね、みんなこう話のネタであって、うえーって言いながらも普段食べないんで。なんかちょっと流行ってますよね、昆虫食もまた。あ、じゃあちょっと、じゃあそのオードブル。わかりました。はい、お願いします。ブラッドファイザー。ワニさんちいるの、これのマックです。あ、おとなしい。この子めちゃね、頭いいです。やっぱでっかい方が頭いいですかね。そうですね、基本的には。え、すごい。え、かわいい。なんかかわいい。めちゃね、顔目かわいいんですよ。うるうる系でしょ。え、かわいいな。助けてあげたくなっちゃう。かわいい、何。本来めちゃくちゃ危ないんでね。そうっすよね、この大きさだったらもう。ちょっと出て、ちょっと水変えるから出て。どうしてんの、聞いてんの。かわいい。浦島込んでいい、浦島込んでいい。何これ。浦島、夢見てるみたい。浦島混んでいい。え、これはおとなしくなれるように。そうですね、最初ねめちゃくちゃね気性荒かった。あ、やっぱそうなんだ。これ店長さんが好きなんですか。そうですね、基本的に何でもね好きなんで。あ、動物なら。へえ。13種類ぐらい動物飼ってきて、はい、最近レオパを飼って。レオパを飼って終わりましたね。沼っすね、本当に。顔が可愛いんだよな。手パッて出すのめっちゃ危ないです。ラルフ、おはよう。ご飯ちゃうで。入るんだな。これでね、ご飯違う。ええー。っていうのをこう、ね、理解させてから、これでね、いいんだ、出せるんですよ。たまいいんすね。おはよう。すごいな。抱っこします。赤ちゃん抱っこ。赤ちゃん抱っこします。こう、こう。はいはい。はいはい。はい、いかない、いかない。はい、いかない、いかない。はい、いかない、いかない。いかないんだよ。危ないよ。恐竜感だったら可愛いわ。レオパ可愛いですね、やっぱ。沼の第一歩でしたね。あ、可愛いらしい顔してる。鼻ツン系ですね。そうですね、可愛い。ここね、マダガスカルのね、ヘビ。ヘビ。可愛くない？何これ？可愛くない？で、右手でね、慣れ慣れしいです。絶対怒らない。ゆっくりならもう。ゆっくりなで。マダガスカルの毒ヘビ。毒ヘビなんだ。大丈夫。あ、なるほど。あの、噛んでもね、あの、全然大丈夫。あの、病院行きたいんで。なるほど。2回目だったらやばいっすけどね。ネックレスこれにしたい。トカゲに鳴らすと絶対どこ触っても大丈夫。へー。顔も。もうだ、イメージですよね。そうイメージがね、ちょっと悪い。毒々しくて怖いっていうイメージしかないですもんね、一般的にね。今ね、俺の左手の中指にこのね、顎をそっと添えてるのがすごい可愛いわ。今居心地いいんです。いや、これめっちゃ可愛い。カップルとかがね、もう行くか行けへんかで言い争いして。なるほど。大体男の人が反対してる。え、そうなんだ。俺無理。ああ、男の方が無理なんすね。今年入るまで触ったことなかったんだよ。 YouTube って素晴らしいね。なんかこれ赤ちゃんを癒してる感じだと揺れてる。ヘビのこと赤ちゃんと思い始めてるんですよ。なん、ケイコじゃない？何これ。噛もうと思ったら噛むタイミング70回があったはずだからな。すごいな。ここ閉められてる今。静かに殺されてる。喋ってる途中で急にっていう可能性が出てくるよね。なんか取ってから出してるみたいな。暗い。
おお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 おカリスマです。うわ、あ、でも綺麗。バーテス大佐。うわ、もうすごいことになってる。すごいことになってる。乗られてる？地面あるよーって。乗せてるより乗られてる。ツバに乗ってんのか。初めての感覚。でもすごくいい子じゃん。でね、もう全然この辺なでなでしても大丈夫。どうすのツバに乗る以外はすごいいい子てかめちゃくちゃ綺麗ですね。めちゃくちゃ綺麗な、ね、見る角度によって色変わるみたいなさ、光が当たると綺麗、すごいな、めちゃくちゃ神秘的な色してですね。じゃあ今後普通に買ったら高いんですかね。そこまで高くないですね。あ、そうなんだ。すげえ。ここはね、この子のちょっと一回りちっちゃい、すげえ、この子とね、出た、この子と一緒の、出た、この大きさすごい。この子を首にね乗せたり全然できるんで。でももう怒ったら一発だもんね。そうですね、まあ怒らないですけどね。でどれぐらいの重さっていうか体重なんですか。15kg ぐらいですかね。そんな、スキルはね、多分ないと思う。15kg だ。すごいね、新生児5人分ってことで。重っ。小2ぐらいだよ、重さは。これまあ、こいつがその気になったら、俺、しめじん。もし来たこれ。でも可愛い。いや、かっこいい。めちゃくちゃ楽しいですね、かわいい。かわいいね。しました。ほっ、来ました。できてしまいました。オードブルです。あ、虫のオードブルって、え、どうぞお召し上がりください。タガメ、タガメ上に乗ってるの。いや、店長虫入ってるよってレベルじゃないもんね、これ。うわー、違う、すごいな、インだいぶ効果です。パクトタガメとコガネムシで、コオロギ2種類で、ココナッツワーム、ミルワーム、ハチ、ハチの幼虫。いや、オードブルだな。こうならん。いらっしゃい。一番ね、この中で美味しいのはこれです。ナッツだ。うーわー、マジか。でも、ライオンキングでシンバも喉越し爽やかだねって言ってたわ。マジか。食べ方知らんのよ。塩コショウとレモンあっても。これレモンをかけて。くっつけてく。そうです、まあ、レモンはね、好みで。なるほど。いただきます、ありがとうございます。これ飲み物は普通ですよね。これはコオロギコーラ。いやいや、どんなコーラそれ。ありえないこともないって一生思っちゃう。マジか。いくぞ、いただきます。これ何、これは何。ジャイアントミルバー。なるほど。あー、ヤングコーンだね。いただきます。ちょジャイアントミルワーム、いけちゃう。夜 DVD とか見てるじゃん。で、ここまでビールあるとするんじゃん。これだったら多分つまんじゃう。やばくない見た目からいこう。どこの何？ココナッツは。美味しそう。美味しそう。もうワームは美味しそうと思いますよ。いただきます。うん、ココナッツワームの方が好きかな、俺は。あ、うーん、おー、うーん、ちょっと後味、まあ、2つ味はない方がいい。なるほどね、ちょっと後味あるかもしれない。うん、後味は虫。
食ったことないけどね。頭の中で虫食ったらこんな味するのかなって想像してみて。これつらい。誰が始めたんこういうこと。YouTube の YouTube で最初にこれやったやつ出てこいよ。マジで一回話そう。またこれ最後でしょ。でもこれは何これ。なんか蜂いけそうやぞ。蜂いけるぞ多分。見て蜂。なんで俺箸で蜂つかんだけど。いや俺さ、この後さ、ライブあんのよ。蜂うまい。蜂はうまいぞ。ごちそうさまでした。走って逃げろ。お金だけ置いてこ。ダディこれ。これダディ。肩と肌で息するともうやばいって。俺今日普通にバンドサウンドでのライブやって、その後アコースティックもあるのよ。そう考えてみよう。なんでこのライブ前に。うわこれは武士の味がする。これは武士の味がします。正直言っていい。全部同じ味がする。分かった分かった。じゃあ一旦よ、一旦いったこれ行ったら俺高め行くわ。どうぞ使ってください。いやいやいや、わかんない、カットする。思ったよりぐちゅっとかしないんだよね。あのサクサクしてんだよね。どうしたの。初めて見た顔してるけど、どうしたの。いや後ろがやばい。なんか来た。お待たせしました。え待って、なんだろう。食べづらい貝だよね。ムール貝じゃないこれ。貝こった。タガメのが全然食べやすい。だって見てみよう俺。タガメ、うん、iPhone みたいにタガメ持ってるからこれ。12 Pro。 半分かしましょう。だってさ、俺から行くよじゃん。いやどっちもなんだよなこれ。裏表ですよ。じゃあこう聞く。ワカメに見えてきた。ワカメに見えてきた。うわっ食ってくれ、食ってくれ、食ってくれ。俺口から高めはみ出てる人になってるから。タガメ結構しんどいですね。フルーティー。あ、フルーティーさはないです。噛めないんだよね。わかる。飲む。あ、ガガガガ。あ、違う、これ何してるのこれ。いや、おばさん健全なうちのチャンネル。ちょっと待って。え、これどういう状況なのこれ。え、気持ち悪いお前。いや、お前くん、こいくん、お、かっけえ。かっけえんだ。いひ、かんげえかん。俺は、やわらけ。はい、ね、もう一品いってみましょうかね。ちょっとお腹いっぱいになってきたな。あと、何食ってるのタガメです。何食ってんのお前。タガメですって二度と俺のチャンネルで言わないでほしい。その顔シュールストレミング以来なんだけど。いや、うわっ、えちょっと、これはちょっとやってみて。ちょっと待ってください。持ってみてこれ。一回持ってみて。柔らかいよね。今までカリカリだったからいけてた節あるよ。今まで乗り越えてきた壁に比べたらお前開口の1匹や2匹やお前。せーの。
コウコが、え？え？カヨコは食べる子、コウコが辛い。虫の感触しとんのね。美味しかったです。ああ、よかった。